というのは、まあ、各チームの一つポイントになりそうです。ここもアンデルソン・ロペスのやっぱプレッシャー早いですからね、あそこ、ああいいですね、抜けてきた金子がキーパーかわして中に入れるシュート、先制したのは札幌、小柏剛今シーズンの初ゴール、ゴールキーパーから速い攻撃、ここですよね、ここアンデルソンでいいプレッシャーかけたと思ったんですよね、ここもやっぱりこの1対1の状況でこの競り合いにまず勝ったことが一つ大きかったですよね、金子選手、はい、ああいいですね、抜けてきた金子がキーパーかわして中に入れるシュート、先制したのは札幌、